どうも皆さん、こんにちは。ミステリー作家の七尾よしです。はい、今日もね、新作映画を見てきたのでレビューしたいと思います。今日レビューする映画は、あの頃。皆さんはアイドルにハマったことありますか？僕は昔からアイドルってのはね、苦手で、高校生の時はおにゃんこクラブとか超流行っていたんですけど、何がいいんだかさっぱりわからず、友人との会話にはさっぱりついていけなかったんですよ。その前、もう中学生とか小学生の頃は松田聖子とか中森明菜とかの時代だったんだけど、歌謡曲とかほとんど興味がないので、やっぱり話題についていけなかったですね。アイドルって若い子たちがハマるジャンルだとずっと思っていたんですけど、最近はそんなこと全然なくて、いい年したおっさんやおばさんが推しの追いかけに命を懸けているみたいで、これはこれで面白い風景、光景だなと思います。でも何でもいいからのめり込むことができる、芯からのめり込むことができることがあるっていいですよね。さらに同じ趣味を持つ人たちと知り合って、友達になれれば、これはとても素敵なこと、幸せなことだと思います。本作は実在する剣道三喜人さんのエッセイコミック、あの頃男子かしましし物語を実写映画化したものです。こちらは2014年に刊行されたコミックで、2000年初頭から東京に出てくるまでの数年間を大阪市阿倍野区で過ごした日々を描いたエッセイになってます。アイドルグループに夢中になっていた青春を仲間たちと謳歌しながらも、少しずつ成長して大人になっていく剣さん自身の姿が描かれている。そのコミックを「愛がなんだ」の、今泉力也監督、そして主演を松坂桃李さんが務めています。というわけでね、ストーリーをね、ざっくり簡単に解説していきたいと思います。舞台は大阪市阿倍野区。時代は2000年初頭ですね。主人公は剣道三喜人本人25歳。コミックの原作者ですね。彼を松坂桃李さんが演じています。彼は大学受験で失敗して、バイト三昧でこれで食っていこうと決めていたバンド活動もままならず、彼女もいないし、お金もないし、もうどん底人生を送っていました。そんな様子を心配した友人から、お前これ見て元気出しやと、1枚の DVD を渡されます。それが松浦亜弥さんの桃色片思いのプロモーションビデオでした。松浦亜弥って、いや、若い人たちもはや知らないかもしれませんね。通称あややって呼ばれてたんですけど、2000年代に大活躍していたトップアイドルで、2013年から無期限活動休止に入っています。元ハロプロの一員ですね。当時はもうね、熱狂的なファンがついてましたよ。そんな彼女が今ではもうね、今ね、3児のお母さんですね。そんなあややに剣君はハマってしまいます。そしてすぐさま家を飛び出して、近所の CD ショップに入ってハロプロコーナーを物色していたら、その時ですね、店員の中内に声をかけられるんですね。彼は剣にイベント告知のチラシを渡します。それはハロプロアイドルを語るオタクのおっさんたちによるトークショーだったんですけど、いつの間にか剣は彼らのメンバーになっちゃうんですよ。彼らはそれぞれのお家に集まってアイドルを熱く語り合ったり、 DVD の鑑賞会を開いたり、あとメンバー全員で大学の学園祭に参加して推しの啓蒙活動をしたり、さらにはバンドまで立ち上げてステージに立ってハロプロを応援したりと、とにかくハロプロに情熱を捧ぐ生活を送っています。この人たちね まともな職に就いてないおっさんたちなんですよ。まあ、それでも、彼らとのね、過ごす日々は剣にとっては幸せだったんですね。このしょうもないおっさんたちは彼にとってかけがえのない仲間なんです。彼らと過ごす時間は実に愛おしい。そんな中でもメンバー同士の喧嘩やトラブルが起こるんだけど、そんなことですら彼らは心底楽しんでいました。こんな楽しい時間はずっと続くとは思っていたんだけど、それぞれに様々な事情があって、ハロプロと同じくらい大事なものを見つけて、徐々にメンバーたちは離れていきます。
それから数年後、そんな時ですね、メンバーの一人が末期がんになってしまったという報告が入る、まあ、そんなねお話になっています。というわけで今から詳しくレビューに入るわけなんですけど、その前にいつものように映画の評価額をつけたいと思います。大人の映画鑑賞料金1800円に対して、この映画にならいくらまで出せるかということで評価額をつけていきます。映画あの頃、評価額はズバリ1300円、終作です。はい、この映画ね、エッセイコミックが原作ということで、大したことが起こるわけじゃないんですよ。本当にバカだけど、どこか憎めないおっさんたちの友情や絆を描いたドラマでした。これを見て女性はどう思うかわかんないんですけど、男性だったらこういう仲間っていいなって羨ましく思うかもしれませんね。僕はこの主人公、剣という主人公のことがちょっと羨ましかったですよ。何にしてもどんなにくだらないことでも心底好きでのめり込めるって本当に幸せだと思います。さらには同じ趣味を持つ仲間が身近にできたら、毎日が本当に楽しくてしょうがないことになると思いますよ。どんなことでも話せる相手って職場や学校の友人知人じゃないっていう人多いと思います。例えば僕は昔小説家志望だったんですよね。まあ小説家になりたいって思ってた時代があったわけなんですけど、そういう夢を理解してくれる人って身近にはいませんでした。まあ、今はプロになったのでそれなりには認めてもらえるとは思うんですけど、アマチュア時代はきっとね、いやあいつさ、いい年して何やってんだって陰口を叩かれていたんじゃないかなと思います。だから僕も自分の夢を語ることがなかなかできなかったんですね。でも小説家志望の人たちと出会って、それはガラッと変わりました。彼らとは言いたいことがぶっちゃけて話すことができるんですよ。最初は小説のことだけだったんだけど、そのうち人生とか、まあ、そういうことも他の人にはね、まあそういったね、他の人には話せないことも話せるようになったんです。のめり込むこととそれを理解してくれる、まあ、いわゆる同好の死ですね。その人たちに恵まれるって最強の幸福だと思います。好きなことをしてそのことを語ることができれば、確かに恋人なんていらないだろうし、お金だって最低限の生活ができれば、まあ、それで十分幸せだと思いますよ。それがアイドルオタクだから、はたから見ていてやたらと面白いんですね。若いならともかく、もう本当おっさんですからね。松坂桃李君以外はもう今にも、もうなんていうんですかね、見るからにむさ苦しいおっさんばかりなりなんですよ。こいつらと来たら、そのむさ苦しい見た目だけじゃなくて中身もエキセントリックで、まあ、とにかく彼らのやり取りは珍獣を見ているようで飽きませんでした。だけど推しのアイドルに対してはひたむきで一生懸命なんですよ。誠実なんですよ。実直なんですよ。彼らにとって推しの存在がアイデンティティであり、レゾンデートルですからね。レゾンデートル、まあ、生存理由なわけですけど、まあ、彼らはオタク中のオタクたちです。2000年代なのでスマホも普及してなくて、彼らはガラケーを使ってました。とはいえこの頃にはもうすでにこうすぐにね、情報にアクセスすることができるので、今とコミュニケーションはそんなに変わりませんね。まあミクシーなんかも使われていても SNS はあったんですよ。そういえばミクシー、最近使ってる人を見たことがないというか聞かなくなりましたよね。ミクシー、僕も当時はとてもヘビーユーザーだったんですけどね。先ほどのこの小説家志望時代は、小説家志望の人たちとはミクシーを通じてつながってました。まあ、それはともかく、本作のキーパーソンに中野太賀さん演じるコズミンというキャラクターが登場します。いや、この人がかなりぶっ飛んでいるので、メンバーは彼に振り回されるわけなんですけど、彼の存在がメンバーたちに忘れられない出来事をいくつももたらしたりするんですよね。トラブルメーカーなんだけど、そのトラブルも今思えば楽しかったよねみたいな、まあ、彼はそんな存在なんですよ。とにかくこの気持ち悪いおっさんたちのグループが実に居心地が良さそうで、僕も彼らの中に身を置きたくなりました。
爆笑するシーンはあんまりないわけなんだけど、彼らのやり取りには何度となくクスクスとね笑わされました。会場でもねこのクスクスとした笑いが漏れていて、この笑いを共有できる楽しさを味わうことができた一本でしたね。バカバカしいんだけど、なぜか前向きに生きていこうと思える不思議な励ましを与えてくれるドラマでもあります。こういうかけがえのない仲間をどんなに短くても、持てた人、共有できた人はとても幸せだなと思いますね。そして人間にとって幸せって一体何なんだろうと考えさせられる一本でもありました。好きなことをするだけではねまだ足りないんですよ。その楽しさを共有できる仲間も重要ですよね。得てしてそういう仲間は長続きすると思います。彼らから離れていくとき、それはきっとのめり込んでいたことに飽きてしまったり、興味や関心が薄れてしまった時なんでしょうね。ただ長い人生そういう時も必ずやっていきますよ。まあそんなね経験を積んで、まあその時のことを懐かしんだ時に、あの頃は楽しかった、良かったなって思えるんじゃないでしょうか。それすらもねとても幸せなひとときなんじゃないかなと思います。というわけで、こうすごく面白いって映画じゃないんですけど、見ていて気持ちのいい映画でしたね。なんかよくわかんないけどこの映画好きだわって思える、そんな一本でした。そしてこの映画で再確認できることといえば、やはりね松坂桃李君は素晴らしいですよ。まあ、こういうね好青年を演じさせたら本当素敵ですよね。演技力も磨きがかかっているし、やっぱ存在感があるんですけど、なんか今回は冴えない青年役なので、もういわゆる役者さん、まあ、この芸能人としてのオーラもちゃんと消えてるんですよ。なんかこう芸能人って感じじゃないんですよね。モデル出身とかモデルとか俳優って感じじゃなくて、そのオーラが見事に消えているんですよね。まあ、そこら辺にいそうなあの普通の青年っていう感じだったんですけど、まあ、時々こうチラリと見せるこの笑顔とか、このイケメンぶりとか色気がねまたいいんですよね。こう松坂桃李君はね本当こう出てくる映画出てくる映画こう磨きがかかっていて、いやとても素晴らしい役者さんだなと思いました。そしてあとね、中野太賀さんもね、まさかこの人こんなに大物になるとは、有名になるとは思いませんでしたけど、やっぱりねこの引きを取らないですよね。で今回ねこの松坂桃李君だけじゃなくて、メンバーを演じた役者さんたち一人一人がねとても魅力的で、まあ、なんて言うんですかね、彼らの演技合戦ではなくて彼らの魅力が相乗効果になっているのがねとても素晴らしいというかね、見事だなと思いました。でなんでこの映画ね見ていて気持ちいいのかな、心地いいのかなと思ったんですけど、なんか口は悪いんですけど、みんなね優しいんですよ。すごくね眼差しが優しいと言いますか、まあ、やってることは結構ね意地悪なことするんですよ。性格悪いなと思えることとか、やっぱり関西人独特の何でもネタにして笑いにしてやろうみたいなね、そういうシーンも結構あって、もしかしたら関東圏の人はちょっとこれついていけないと思うかもしれないんですけど、ちょっと性格悪いなとかねついていけないなって部分は確かにあるんですが、でもね根底に流れているのは優しさだと思うんですよね。その優しさから来る友情とか絆がとても心地よかった、とてもねいい映画だなと思いました。というわけで、この動画を見てね関心持って、あ見たいなと思ったらぜひね、鑑賞してみてください。とてもいい映画だと思います。そんなわけでね、僕の動画では新作映画を中心に、レビューしていますので、チャンネル登録まだの方は登録していただけるととても嬉しいです。で最近はね、新作映画だけじゃなくて、まあこうネットフリックスとかAmazon プライムの映画なんかも積極的に紹介していきたいし、あとエンターテインメントに関するニュースですね、ニュースなんかも皆さんにお伝えしたいと思っておりますので、ぜひそちらもチェックしてみてください。明日はね、俺的映画速報ということで映画興行収入ランキングに関する動画を出したいと思いますので、お楽しみに。以上、ミステリー作家の七尾石でした。それでは皆さんごきげんよう。